はい、この8番は1番以来ですかね。開始2音で左手5、4の指の間を広げることになります。1番の時にも言いましたが、これを大人の手の大きさであれば自然に無理なく届くとは思うんですけれども、手首を固めてしまって、この開いた状態で指を動かすことがあまり合理的な弾き方ではないので、楽に少し斜めに構えて手首の回転、運びに合わせて自然にそこに4の指が届くような、そういった形で少し軽めに開いて構えましょう。この開始4音、ここまで上行形が続きますね。ここまでは一つながりの手首の動きで運んであげて、そこまでいったらこの5、6、7番でもやったような細かな手首の動きを連続的に行ってあげる。そして次、この白頭を引いた瞬間に指の間を広げてあげる。同様に手首をここまで運んであげて、返す返すというように進んでいって、この上行形から下行形に入る直前も同じ音形ですし、また下行形もそっくりそのままひっくり返した形なのでシンプルですね。5、4の指の間を広げるということ、そしてこの一連の動き、細かな手首の返し方というのができていれば、この8番はそこまで弾きにくいパッセージではないと思います。では通しで弾いてみましょう。